それでは7月のバレットジャーナルが完成しました。で、今回は一つ嬉しいご報告なんですが、今回こちらメリーさんの企画にご一緒させていただいて、バレットジャーナルのテンプレートを作らせていただきました。で、こちらが誰でも簡単にダウンロードできるようになったので、これまでなかなかバレットジャーナルを始められなかったっていう方にとっても簡単にバレットジャーナルを始められるようになっています。で、ダウンロードできるページはいつものようにこちらの表紙のページとカレンダーのページとウィークリーページになっています。で、こちらのテンプレートの使い方はメリーさんのサイト記事の方に書かれているので、そちらを合わせてご覧いただければ、簡単に始められるかなと思います。で、ちなみに今こちら私が普段使っているようなノートにそのまま貼っているんですけど、これを半分に切って、ルーズリーフに見開き両面の形で貼ってバインダーに入れて使っていただくこともできるかなと思います。ちなみに A4 サイズでプリントアウトをして英語のノートに端っこを切って貼り付けました。そしたらちゃんとぴったりになりました。で、ノートによって角が丸いタイプと尖っているタイプのノートがあるんですけど、こちらのテンプレートをお使いの際はこういった普通のタイプのノートが使いやすいと思います。ダウンロードできるページは概要欄の方に貼っておこうと思います。続いてはこちらの普段の私が使っている方のバレットジャーナルのセットアップの内容についてご紹介します。表紙は普段のようにこちらになっていて、今回新しいステッカー、こちらのトラベルダイアリーっていうステッカーを貼ってみました。で、こちらの用紙は、無印の便箋になっています。そしてこちらが同じようにカレンダーページになっています。で、7月からは2020年の下半期が始まるっていうことで、こちらのページはこれまでの6ヶ月の振り返りをするページになっています。で、一番上の欄にはこの6ヶ月間でできたことや頑張れたこと、もう何でも思いつくままに些細なことでも、書き出していこうと思っています。これを書くと達成感が生まれるのでいいかなと思って作ってみました。そしてこちらが2020年の最初に書いた目標と照らし合わせてみて、できなかったこと、もしくはまだできていないことをちょっと上げてみようと思います。で、これを踏まえてまた目標を、下半期の目標を再設定していきたいなと思っています。で、このできなかったことに関しては何かしらの理由があると思っていて、ちょっとそこまで深く掘り下げて考えてみようかなと思っています。例えば
まだなかなか勇気が出なくて挑戦できていないとか、そういう理由が上がってくるかなと思っています。で、下の方には逆にこの半年間でできたこと、目標の中でできたことを書いていこうと思います。で、それに関しても理由を書き出してみるといいかなと個人的に思っています。で、ここのできたことの理由、例えば周りの人の支えがあったとか、励ましの言葉があってチャレンジできたとか、なんかそういったようなことがもし上がってくれば、じゃあまだできていないことについてはどうだろうとこう照らし合わせてみて、こっちにはあってこっちにはないものって何なんだろうとか考えてみて、でじゃあできてないことが今後できるようにするためには、この理由のどういうところを解決すれば達成につながるのかなっていうようなことを考えてみようと思ってます。そして、右のページ、こちらには、下半期で特に力を入れていきたいことやフォーカスしていきたいことを、箇条書きで書いていこうと思います。これはもしかすると最初の1月に立てた目標とはもうちょっと変わっている内容が入ってくるかもしれないですし、また目標に立ち返ってもう一度それに再チャレンジするっていうこともあるかなと思っています。で、ここまでを踏まえてこちら、下半期の6ヶ月間で達成したい目標を3つほど考えてみようと思っています。で、できればこれを優先順位順で1位から3位まで優先順位をつけて書き出そうと思っています。で、個人的にちょっとやってみようと思っているのが、この目標を書いた後によりこの目標が実現に近づくように、この目標を達成することが自分にとってどういうふうにいいのかとか、もしくは周りの人にもこんないいことがあるんじゃないかとか、そういうことを書いてみることでよりこれを達成する意味が生まれると思って、これを考えてみようと思ってます。で、さらに達成した時の自分のイメージ、これが達成できたらどんな風な気持ちになれるかなとか、どういう風に過ごしているんだろうとかっていうことを書いてみるといいかなと思ってます。なんかこう、人ってイメージできることに関してはほとんどが達成できることと言われているみたいなので、ちょっとそれを、ここで挑戦してみようかなと思っています。そして右の方にはそれぞれの目標のアクションステップを箇条書きで書いていこうと思っています。例えばこれ一番の目標が YouTube で料理の動画をアップするっていうものを目標に挙げたとしたら、それを達成するためにまずチャンネルアカウントを開設するとか、カメラの準備をするとか、自分ができそうな編集ソフトを調べてみるとか、そういうような細かい項目が出てくると思うんですけど、具体的な項目を書いてみることで実際にここの目標の実現が達成しやすいかなと思ったので書いてみようと思っています。そして最後がこちら、ちょっと見えにくくて申し訳ないんですけども、これは7月から12月までの予定をパッと見て分かるように書き出したもので、1日から31日までそれぞれ日付と曜日を書いています。これをどういうふうに使おうかと思っているかというと、先ほどのこちらのアクションステップ、書き出した項目をじゃあ具体的にいつできそうかなっていうのを書いていくことで、よりそれが具体的になるかなと思って、やっぱり目標ってこう期限があった方が取り組みやすいので、こういうふうに書いていこうと思ってます。
で実際に自分の大事な予定とか、これは外せない予定とかっていうのももちろんあると思うので、そういうのをあらかじめ書いた上で、ここなら可能だなっていう風に組み立てておいた方が、失敗しにくいと思ったので、ちょっと今回こういうページを作ってみました。ということで、この3ページは半年間の振り返り、そして目標再設定と目標達成のスケジュールのためのものになっています。で、こちらはいつも通りのウィークリーページになっています。ここまでが7月のセットアップの内容になっています。今回7月って意外と下半期のスタートということで、また少しキリがいいタイミングでもあるかなと思うので、こういったテンプレートを使っていただいたりとかして、バレットジャーナルを始めるきっかけになると、私としてもすごい嬉しいなと思っています。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。